今日は初めて船橋競馬場に行ってきました。入り口に誘導馬がいました。下ペロかわ可愛すぎる。他にも誘導馬がいたよ。この子もかわ目が可愛い。これがパドック。グッズ売り場もありました。これがスタンド。この日はめちゃくちゃ寒かった。すごい綺麗でかっこいい。いい写真が撮れた。帰りに銀だこを食べて終了。また競馬場に行きたい。